でも銀太基本どの国に行っても女の子可愛いって言ってるから、タイ行ってもマジでタイの子一番可愛いって言ったし、韓国着いたら韓国マジで一番可愛いって言った。一番可愛いんやと思うずっと一番いいや。いやこれなんか昨日も喋っとったっちゃけど、あのカンナムが歩いとって一昨日かな、で結構ねやっぱなんだかんだ日本人多いけん、レペゼンさんですかみたいな感じでこうなんか日本人の子二人組の子が話しかけてくれて、わーみたいな、であなんか写真とか撮るみたいな、あじゃないこうじゃないし喋っとったら銀太が横で、あやっぱ韓国人めちゃくちゃスタイルいいわって言って、あ銀太さん今それ言うんだと思って、今なんだ、今以外にしてほしいな、気まじい気まじいな、日本人と話しとう時に、あーやっぱ韓国人はめちゃくちゃスタイルいいあと5分待ってくれ、あと5分待ったら写真撮り終わって解散するけん、5分、あと5分待ってください銀太さん、勘弁してください銀太さん、今じゃないんすよ銀太さん、タイミングがよりによってこのタイミングあーと思って、やってるやってると思って、今日も銀太は銀太だ、安心したわ今日も銀太は銀太だったな。